島根です。こんばんは。はい、今回場所なんですけど、奈良県本庄市になります。はい、この場所はね、赤い三輪車の人に噂っていうのがあるんですけど、今回ライブ現象に出て行ってまいりました。それではね、島根の安全にはさせていただきます。気をつけて楽しく感じていただくことなく、それでは自己責任でお願いします。動画の方も始まりますんで、じゃあどうぞ。どうぞ。走りそうでしょ。一応このトイレ行きますね。ちょっと横のトイレあるんで。ここはね、ここでね、親子ってことですよ、親子。ちょっと写真。はい。ここはね、親子のね、なんか霊が落ちたとこです。僕見でしょ？いいっすね。すごい。置いてきて。どこ？すごい見ちゃうこれ。行こう。展望台ある。展望台あるのか。グランドイズ展望台。だいぶ歩くんじゃないか。なんかそうパキウダの。言いましたね。言いました。パキウダ。うん。行こう。重さですよ、見てね。大丈夫、はい。重せえよ、これ。展望台あるよ。で、ここは初なんですよ、ここ。初めて行くんで、ちょっとどうなるかわかんないんで、ね。どうやろう。これ初めてやな。ここは初めてですね。見つめてしまった、もしかして。展望台やばいな、これ。少し歩くんちゃうか。え？ボキメートですか。後部見えないけど、大丈夫かな。ああ、そこまでーす。こんばんはです。いや、展望台見つけてしまった。初めてや。いけるかな。夜中の展望台は怖いです。大丈夫。後ろが真っ暗だし。最後。見ちゃってるこれ。いや、最初一本道ですよね、これ。なんか出そうやな、ほんまに。嫌な道だな。はい。映るかも。なんか一瞬音質変わった。あ、こんばんはでーす。なんかパーン言ったけど、今後ろで。音張ってんな。いや、ここ結構気持ち悪いぞ。やばいんじゃん。ここ。何みたいな、ここ。そうっすね。吸い込まれていない。ちょっと。お分かりいただけただろうか。後ろどう？お分かりいただけただろうか。後ろどう？ポケットに閉まってます。ほんまにもう、バッキーよりも虫の方が嫌なんだよ、ほんまに。どっちも嫌やけどね。言うたらね。だいぶ残るね。こいつやな、お前から。なんかこれしたよ。行こう。なんかこれしたよ。こっ
工事が終わりだ。落ちやこれ。やっぱ落ちやばしの崖みたいな。本当落ちやばしの崖がよく出んなこれ。ちょっと不気味すぎるここ。そう。やばい。あれ。もう着きそうなんじゃないかな。階段があるけど。でもいいんですか。めちゃくちゃ気持ち悪いけどね。もう焦げてしまうかも。もうすでに。そうですね。いや、ここは初めてだ、これ。ねえ。落ちやばし似てんな。そうなんですよね。何だか落ちた。いっぱいある前。うん。出てくる、出てこない。何だか落ちた。そうだね、本当に。そうですね。ちょっと取った。着いたんちゃう。結構上に来てるし。違うんかな。ん、そうだ。え、うん、どうした。どうした。左後ろの方なんか声聞こえてない。あれ、あれ、おぉ着いた。あれか、めっちゃ気持ち悪いよね、あれ。何あれ、何なの。うわ、気持ち悪いじゃん。どっから行くの、これ。ここ、ここ、これ登るの。なんか足跡ありますもん、結構。うわうわうわ。どうぞ、こっちは。どうぞ、じゃあ、どうぞ。はい、はい。はい、はい。よいしょ。どうですよ。はい、パン言ったけど、今。お前、こっち出てる。お前、え、待って、なんか聞こえたって今。こうした左側。嘘、やばいな。え、来てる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 。嘘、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 嘘。これ何これ、こんな天文なの、すごいな。あ、スリーボックスは、スリーボックス。これ、これ、これですよ、見てください、これ。これ。気持ち悪い、ここ。なんだこれ。あれ、この線、出る。出る、なる。うわ、気持ち悪い、ここ、マジ気持ち悪いな。そうですね。うわ、気持ち悪い。うわ、怖いな、これ。ちょっとこうで検証。今誰か、ちょっと待ってくれよ。検証終わりましたら、
2番、返答お願いします。お話しもらっていいですか。始まってくる。はい。始まってる。青い。もしもし。誰かおられますかね、近くに。おられましたら、何かお話しもらっていいですか。困った。誰もおられませんか。なんか途中入ってるっぽいよ。うん。先ほど、後ろで声したんですが、おられませんか。もしくはこちらに、今誰かおられませんか。光ってないかな。今一瞬光ったけど、何光ってないかな。おらんのかな。光ってたね、青に。うん、わかりました。写真撮る。写真撮る、今撮る。はい。よし。でもなんか嫌な気がずっとしてますね、なんかね。な、音してる。こっちから。パキッて押してる。いた。なんか行ったわ、今。マジか。音したよ。ここはね、ちょっとやばい。でも雰囲気やばい、めっちゃ。あれ、よいしょ、やばいっすね。降りますね。降りよ、一回降りよ。うん。あ、カナさん、こんばんはでーす。ありがとうございます。こんばんはでーす。ありがとうございます。ちょっと降ります。こう、気持ち悪いっすね、でもほんまに。もう、めっちゃ不気味やもん。人誰もいませんよ、ほんまに。失礼しました。展望だとどこに写真来たかな。展望の写真。展望の、うん、写真撮ってる。コートコートでこう、コートで。はい。ここ、撮ってんの、ここ。もう前か、もうちょい前か。そうですね、もういい。もう一枚撮ってください。はい。あ、ゆめこさん、いますよ、多分、絶対。めっちゃ寒気しますもん。こんなところにね、展望台あるとはね、知らなかったです、僕。ちょっと気持ち悪いな。これ、こっち来たこっち来たいや、まっすぐです。こっち何だか、あれ？あ、多分それが戻る道じゃないですかね。ちゃうか。いや、やめた方がいいな。こっち、どっちだっけ？こっちだ。まっすぐ来てます。来たんですよ。音しろしも。こっちだ。言ってんな。音しろ、音しろ、音しろ、音しろ。音してるって。ここ音してる。ここめっちゃ音しますわ。こっから。何の音やろ。とた。さまでしょ。オッケー。どこかで落ちない。大丈夫です。こっちだ。そこのそうそう脇の方から。おお。もうちょの転んでるです。赤い少女の三人から出てくる噂の。まだ来ないです。どうも何なんだ。
もうちょっと。待って待って待って。どうした？なんか聞こえてない？うーみたいな。なんだろう。犬なりでも出るよ。俺は誰かおられませんか？おられましたら僕とお話しまでいいですか？赤に光ってんの。すごい匂いって。すごい匂い。近くにおられませんか？おられましたら、お話しまでいいですか？何か返事までいいですか？もう一回お出ししますが、おられましたら、僕とお話しまでいいですか？おられますよね。なんか入ってるの？ねえ、みたいな。笑い声みたいな。なんか入ったね、今な。笑い声みたいな。男性の笑い声みたいな。何人おられますか？何人おられますでしょうか？笑ったね。笑いました、笑いました。もう一回聞きますよ。何人おられますか？ん？ん？何人おられ？青に光ってるから、多分近くにおるはず。なんか、ガサッとなんか、女性の方ですか？男性の方ですか？めっちゃ光ってる。なんかスピードボールおかしいってこと？おかしい。おかしいっすね。僕らの目の前にいませんか？おられましたら、お話しまでいいですか？なんか入った。女性の声。許さないって聞こえたけど。なんか今入った。お分かりいただけただろうか。お分かりいただけただろうか。許さない。入った。うん。マジ。何に対してだ。何に対して。近くにおる。なんでやって言ってる。なんでや。僕らも帰った方がいいでしょうか。帰りましょうか。どうですか。お願いします。どうやろ。なんか言うてんね。聞いてますね。落とした。こっちで。落としたよ。今。そこで。ここら辺から。そんなことしてるから。ちょちょ前から。なんかしてるよ。ほら。してない。してるな。なんかしてます。なんかしてます。で、気が感じる。なんかしてるから、気が感じる。感じない。聞こえましたね。今。やばいよ、なんかめっちゃ寒いですよ。これはやばいぞ。これはやばい。なんかもう感じる。手が感じるぞ。きつい、収まらない。息で黒い影が追い寝る防御力。あ、そうですね。この鏡。
ここで今回のなんか例打ったんですか。そうっすね、親子の例ここで打ったんです。ちょっとこれ入れません。あ、またごまでーす。ごまでーす。よいしょ。ん？これ動いてん？なんか。外壁に髪結んで背中見せてる人の絵ってないですか。え、外壁髪の毛結んで背中向けてる絵ないですかって聞いてるけど。外壁に、うん、外壁怖い。ちょっと裏まで入れ、はい、外壁裏見てくる、はい、髪を団子。髪型ですか。え、なんだ。え、どうする向こう。うん、そうっすね。え。こちらで伺いましょうか。おと、消えました。めっちゃ強いですよ、なんか。こちらに誰かおられましたら、何かね、お話ししてもらっていいでしょうか。おられませんか。まあ、気配するんですが、おられますよね。そうっすね。ちょっと待って、なんか気配感じちゃう、こっちから。なんか今、ジャリって打ってんけど。こっち。こっちからも気配しますよ。こっから。どこで？どうやって言ってるの？なんかね、こっちね、僕今、後ろからなんか足音みたいな音が出る。なんか、人の気配。めちゃめちゃいい。なんか音しましたね。魚ちゃうちゃう。魚やったら水やん。もう。ちょうどしてる。なんか、なんか、なんかいい、なんかいい。あ、足音して、足音。なんかいるね。消えてきた。消えてきたね。もう落としてる。え、ちょっとする。今、何？なんかいるんじゃない？うん、キリやばい、キリ、キリやばいよ。ねこれ。キリ。すごいですね。めっちゃ消えてる。なんだ。すごいキリ、すごいキリやばい。すごいやばいですね。真っ白。いきなりっすよ、これ。やばいやばい。なんか、真っ白だったんだよね。なんか、向こうの方でね、めっちゃ真っ白だしてますよ。してたね、もう。してますね。今度、いきなりっすよ、気になった。見てくださいよ、これ。ちょっと照らしてないと、向こう。何の音か、足音してんな、めっちゃ。してんな。ガサガサ言ってる。ガサガサ、めっちゃやってるよ。見てですよ。真っ白だと見てください。見えます？切り入れてほら。すっげえな。すごいすごい。ほら。鍵大丈夫ですか？すごい。さっきな。なんか覗いてんじゃない？覗いてない。見て。絶対なんかおるって。ほら。音してんもん、めっちゃ足音。あ、こう。いきなり消えてきたやん、これ。おかしいやろ。
今じゃあ山の中でアスファルトめっちゃ白いほらほら誰か歩いてるいるいる絶対いる歩いてるやん足音してるもんだんだん霧がかかれてきた霧やばい霧やばい何これなんでこんなのあってんのちょっと誰持って見てみてくださいそんなこといいやんこんな初めてやねんけどすごいやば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 い前見えへんこれ向こうもう見えないないや こっち来てるよこう行ってるっていう足音そうっすねえなんかやばいよ何だやばいっすよ。見えた。ちょっとほんまあれっすよ。いきなりなんか、ちょっと、切り替えなきゃいけない。今、ええだった。今、ちょっとストップ。はい。ありがとうございます。いきなりね、なんか、足元もひどなってきて、なんか前にフォークかかってましたよ。車の前に。やばい、もう真っ白外、霧で。いきなり、あーや、ごめん、え、このエンジンかかる、かけていくか。はい。3人です、メンバー3人で来てます。なんか白色だな。こっち止めますね、そしたら。うん。止めますね。ゼロですか、やばいっすか。めっちゃ寒気してきた。なあ。どう霧なくなってるやん、今。さっきより。そうですね、なんか。どういうことそっち頑張ってるから。こっち。これな。ちょっと。パキパキ言ってるけどちょっと足音したらちょっとやばい待って見てちょっとはい後ろからどっかしてるパキパキ言ってますよ最初の方でこっからこっちえー、今こっちで誰かおられませんでしょうかおられました。何か、アクションお仕事ですかあ、やばいと逃げましょう。めっちゃ光ってる。おい。こんな聞いてくれるもんいやーどうですかね今こちらに誰かおりますでしょうかそう赤く光っているんですよね青やったら近くに乗るらしいですねこれ男言ってたよこっちでどこ見るなんだかやばそうですけどこの辺すごく嘘だと おられませんか誰かおられませんかち
次の主演、小さい子供の時の中に女の子の目撃情報があるよ。なんか聞こえてますね。こちらの駅に、男の子と女の子おられますでしょうか。こちらの駅に女の子と男の子おられますでしょうか。おられましたら、返事おられていいか。たまにラジオ入るぐらいですね、これはね。ここね、あの親子がなんか写ったんですよ。一回写真で僕らの。こっち来ない？なんかね、あんまり進めたくないって気もしますけど、嫌な感じしないけど。親子が男の子来てますよ。ここ。いやな、めちゃくちゃ。これ回ってるんじゃん。こっち見て、どうなの？なんかやばそうな。やばそうやな、めっちゃこう。こっちは。巻いてる。ほんとなんか出そうだけど。なんか出そうやな、もうほんまに。お、な、なんだ？オフする。ほら。オフしてない。してます。してる。絶対やばい音じゃなかったです、今。え？絶対やばい音じゃないですか、今の。やばかったのか。やばい。めっちゃやばかった。今だから。ちょっと待て。はい。上がやばい、ほんまもう。逃げるしかない。そう、上行ってた時になんかガーンって来たんですよ、なんか。ガサ行きましたね、もう来て。うん、行きにと。ここありますよ、前に。まだかかってます。めっちゃやばかった、今な。やばかったか。超絶。笑える。なんかいるんちゃうかなって言ってたら、いきなり前からドサってきたんですよ。一気にやばい。やばい音でしょ、あれ、完全に。やばいよ。いや、もう、いきなり目の、視界のとこに、なんかドサってきたんですよ。トイレぐらいで行きます。ちょっとめっちゃ怖かったですよ、今、ほんまに。あのね、そう、なんか出そうやなって言ってて、行ったら、ドドドンみたいな。お団子の女の子も。そう、さっきの上見てくださいって言ったでしょ。僕上見た瞬間になんか左奥から、ドドドンみたいな。来たんですよ。もう逃げるしかないっしょ。いや、映ってないですよ。もう音したんで、もういきなり。目の前で。目の前じゃ左側かな。いきなりなんか何か。あ、聞こえた？え？何？なんか言ったなんか。ごちそうさまでした。ありがとうございました。よっしゃ、いかがでしたでしょうか。今回もね、現象がね、多発しましたね。そうですね。
ですね、あの池の、まあ、置いていた時にいきなりね、霧で真っ白になって、そっからあの足音がね向こうの方からすごいしてまして、そうでしたね、行ったらそれで僕らあの車の方に来たんですけど、でその時にですね、あの車の前にポールがあるんですけど、来た時にね、あの 服なんかなかったんですけど、子供の服がね変わってましたね。そうですね。でその後ね、もう一回降りて逆方向から回って検証させてもらったんですけど、なんとね、前から何も見えないですけど、見えない何かがね近づいてきて、僕らもすごい走って逃げましたね。そうですね、うん、あれはちょっとほんまになんかあのすごい恐怖感を覚えましたけど、どうでしたか。いや、もうやばかったですね。ご覧いただいたと思うんですけどね。ですよね。はい。それでね、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。インスタグラム、ツイッター、TikTok やってます。フォローお願いします。お願いします。TikTok では、心理配信やってます。ぜひ皆さん遊びに来てください。お願いします。チャンネル登録で、ステッカー2枚プレゼントします。よろしくお願いします。お願いします。それではね、また次回の動画でお会いしたいと思います。お願いします。お願いします。それでは皆さん、さよなら。